皆さんようこそ、東方ゆっくりスクールへ、研究部部長のゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回はアリス・マーガトロイドの人形について解説していきますよ。アリスの人形といえば上海人形だよな。しかし他にも人形の種類があり、人形の知られざる裏設定があるので楽しみにしててください。もし面白そうだと思ったらこの研究部に入部してくださいね。また、高評価だけでも押してくれるとモチベーションにつながるのでお願いするぜ。では、早速授業開始です。それではまず、東方ヨーヨー無三面ボスのアリス・マーガトロイドについて紹介しますね。アリスの特徴はウェーブのかかった短い金髪に、瞳の色は、作品によって青系統、もしくは褐色エイヤショーのような金色系統と違っていますね。青のワンピースのようなノースリーブに、ロングスカートを着用していて、ディズニーで見られるようなアリスを彷彿とさせていますよ。元ネタがおとぎ話でおなじみ不思議の国のアリスのアリスだもんな。その肩にケープのようなものを羽織り、頭にはヘアバンドのような赤いリボンが巻いています。よってに一冊の魔導書を持っていて、リボンなどで縛って鍵がかけているんですよ。そういえば一体何の魔導書なんだろう？確か確定申告初級編って聞いたことありますよ。まさかのお金の魔導書？アリスはお姉さん揃いの三面ボスらしく身長はやや高グループ。しかし、旧作では身長は低い部類で見た目が幼いことからロリスと言われているぞ。アキュー曰く、アリス本人も金髪で色白で人形のような姿をしていると言われていますね。性格は東方キャラの中では比較的冷静で温和で、ただ他人にはあまり無関心で魔法に執着しやすく勉強熱心な努力家です。ズンさんにとってアリスはおとぎ話、幻想のイメージのようです。またアリスはシリーズ的にちょっと特別なキャラとのこと。わざわざ旧作から引っ張ってくるほどだから何か思い入れがあるんだろうな。また、魔法の森に住む元人間の魔法使いで、万能型の魔法使いではありますが、基本的には人形を魔力で操るスタイル、完全な自立人形を作ることを目標としていますよ。しかし魔法の勉強に熱心で家にいることが多いようですね。ただ、インドア派ってわけでもないんだぜ。そう、ロックバンド鳥獣戯楽と組んで街を賑わせたりもしています。老人形にしてやろうかって言ってそう。冗談はさておき、森で迷った人間を止めたり、お祭りの際には人里で人形劇を開いたりと、人間に対する友好度は高いですね。また二次創作ではマリサとのイチャイチャ関係で有名ですが、一応原作での設定では仲が悪いとされています。私はメンヘラ系アリスも結構好きだぜ。しかし、やたらコンビを組んでいますし、東方カエイ塚のミスチーエンドでは、カエイ塚でアリスは登場しないのにわざわざ宴会のマリサの隣に座っていたりと、そうは思えないシーンがちらほらあります。好きだけど素直に言えないってやつだろうな。そしてアリスの能力は人形を操る程度の能力。作品によってはパチュリーと同じ魔法を扱う程度の能力で、苦手な属性はありませんね。旧作の名残で5色の魔法を使うことができるからだぜ。そんなアリスは人形使いだけあって、器用さは幻想郷の中でもピカイチなのですよ。ちなみに世界中の人形を保有している収集家で、一時期は曰く付きの人形集めにハマっててエイヤショーではラストワードとして披露しています。曰く付きの人形をわざわざ集めるなんて人形の執着心がすごいぜ。愚問式によると、数体の人形にそれぞれ別の動きをさせ、時には連携させたり完全に非同期で動かしたりすることができ、とても操作しているとは思えないとされています。ちなみに愚問式のアリスの目撃情報にレ夢ムが人形の中に人形が入っている変わった人形を見たけど、あれって人形の妖怪のせいじゃないのと言っていました。いやそれ的量子化だろ。また掃除洗濯といった家事も人形でやっているんですよ。私も家事が面倒なので、人形ちゃんたちにやってもらいたいですよ。レ夢ム部長、今はルンバというお掃除人形があるじゃん。東方降臨堂では掃除が苦手なマリサもアリスのような家事ができる人形が欲しいと言っていましたが、実は操っているので結構本人は大変らしいです。また、人形に人形を操らせることすらできるようですよ。つまり人形が人形を動かして人形劇を作ることだってできるのか。そんなこともできるなんてアリス器用すぎるよ。東方文化庁ではアリスの操る大量の人形は、全てではないのですがほとんどがアリスの手作りであることが語られていますね。多くの人形が手作りであることには悲壮点でスイカもほんとすごいねとも言ってますよ。しかし、家事といった日常的なことは人形にほとんどやらせていますが一つだけ絶対に人形にやらせていないことがあるようです。それは人形で人形を作らせず自らの手で行うことなんです。これはアリス自身のこだわりなんだろうな。またアリスの人形には精神、心があるのですよ。カエイ塚のエイリンの説明で、操ることができる人形には精神、魂があり心を持っているとのこと。しかし身体がないようです。逆に、勝手に髪が伸びたりする人形は身体はありますが、心がないとのこと。また悲壮転速でもチルノにあんたの人形には心が詰まってるのよというセリフがあります。チルノちゃんよく気づいたな。具体的にどのような理屈なのかはやはり不明ですが、とても興味深い内容ですね。さすがは助けてエイリン、本当に何でも知ってるんだな。エイリンもシナモンロールの人形を大切にしてるようですよ。エイリン年齢億単位だけど心は15歳やん。
それではここからはアリスの人形の種類や裏設定を解説しますよ。まず紹介するのはアリスの人形の代表とも言える上海人形ですね。虹ではアリスの人形の代名詞的に上海人形と呼ばれることが多いよな。しかし原作中でアリスが自身の操る人形たちを上海などと呼称する場面はなく、また上海人形自体にも公式設定はほとんどないのですが、アリスの所持する人形を上海人形と呼ぶことがありますね。ちなみにエイヤショーでは上海人形ただ一体だけを使い魔としていました。このことから上海人形を虹で特別な人形として捉えることが多くなったと思われますね。もはや上海人形といえばアリスみたいなところがあるしね。それどちらかというと逆だよね。そしてアリスがそれらの人形を上海などと呼んだり、人形自身が上海と鳴き声のように喋るなどの設定は、ファンによる通称または二次設定なんですよ。ただ全く喋れないのかというと実はそうでもないのです。しかし公式設定におけるアリスと使用する人形との関係は曖昧ですので、名前性質を含めてほとんど二次設定で形成されていますね。原作ではどんなことを喋ったのか気になるよ。それについては後ほど紹介しますね。見た目もズンさんデザインのものと黄昏デザインのものの2種類があるのです。人形の姿の多くは、小さい人形の身体に洋装をまといブロンドのロングヘアと頭のリボンが特徴として描かれています。視聴者さんも思ったと思うのですが、ご覧の通り、どう見ても西洋風の人形で、上海つまり、中華っぽさは全くないのがアリスの上海人形のポイント。もう上海人形で定着しきっているので特に気にされていないですね。そういえばどう考えても西洋風なのに上海人形と呼んでいたぜ。一次設定では人形固有の名前というよりは人形の種類、あるいは技名という方が近いのが特徴です。例えば、名前の初出はヨーヨームのステージ3でアリスが使用する最後のスペカ名、ジュソマ最高の上海人形です。この際アリスは複数体の人形を使用して攻撃していて、また使用する人形も他のスペカの人形と同じ妖精状の羽があるのですが、赤い服の人形であったため、人形の名前ではなくあくまでもスペカ名なんですよ。つまりスペカの名前から取られて二次創作で上海人形と名付けられたってことか。その他に〇〇人形というものが多く登場しますが、上海人形を含め、使い魔の名前なのか、人形の種類を指すものなのか、スペルカードの名前なのかは明確にされていませんね。エイヤショーでアリスの使い魔として登場した上海人形は赤い服を着ていましたが、ヨーヨームのスペルカード、スイムソー、奇想天で登場した上海人形は青い服を着ています。また上海人形、もう一方は蓬莱人形であると解釈する絵師が多いですね。青い方が上海人形で赤い方が蓬莱人形みたいなイメージがあるよね。つまりこれも特に公式では決まっていたわけではなくて、二次創作で生まれたものだったのか。あと最近ではカーボーイの人形も登場していますよ。なんでトイストーリーのウッピなんだよ。東方奇想天等では同型の人形たちが、ランスや十字剣やカミソリを振り回したり、レーザーを放ったり、仕込まれた魔力や爆薬で爆発したり、弓矢を扱ったり、マントをまといステルスしてみたりとなかなかやんちゃ。もはややんちゃどころじゃねえよ。そして東方地霊伝エンディングでは、不用意に間欠泉に近づくマリサにバカじゃねえのなどと暴言を吐いたりしています。まさかの初セリフがばっかじゃねえの？そして二次創作の上海人形では、リアクションを取ったり、首をひねって考え込んだりアリスに相槌を打ったりと、極めて優れた魂、あるいは心を持っています。もはや AI の域に達しているな。曲がりなりにも自分の意志を持っているものが多いものの、人語を話せる場合は少なく、先ほども言った通り代わりに上海と鳴くのが鉄板ですね。そして蓬莱人形はホラーイと鳴きます。ちなみに私が作ったレイム人形はお金貸してその人形だけは欲しくない。先ほど名前が出てきた蓬莱人形についてなんですが、大きさは、上海人形と同じように人間よりかなり小さく、洋装にブロンドのロングヘアと頭のリボンが特徴として描かれています。またマリサさんが先ほど言った通り、同時によく登場する上海人形との差別化として、イメージカラーが赤とされることが多いです。ただし、アリスが自身の操る人形たちをスペルカード以外で蓬莱人形等と呼称する場面はなく、それらの人形を蓬莱などと呼ぶのは二次創作です。蓬莱人形も上海人形のように公式での名前ではなかったのか。蓬莱人形の元ネタのスペルカードは、東方ヨーヨームでアリスの呪詛、首吊り蓬莱人形からですよ。これは呪詛、最高の上海人形の上位スペルです。名前があまりにも物騒すぎるぜ。つまり正式名称は首吊り蓬莱人形だったのね。ちなみに蓬莱とは、古代中国で東の海上にある仙人が住むと言われていた仙境の一つ、道教の流れを組む神仙思想の中で説かれるもののことだ。また蓬莱は、北条海衆と共に東方の三上山の一つであり、渤海湾に面した山東半島の遥か東方の海にあって、不老不死の仙人が住むと伝えられています。だから東方プロジェクトの蓬莱の意味の一つとして不老不死があったんだな。ちなみにエイヤショーエクストラステージタイトルも蓬莱人形があります。また東方エイヤショーで蓬莱の人の形の二つ名を持つ、
藤原の向こうにも蓬莱人形というスペルカードがあります。アリスのスペカ名とそっくりだけどなんでなんだろう？ちなみにスペルカードプラクティスのコメントは、音楽 CD 蓬莱人形の物語を連想させるような内容となっているとのこと。おいおいこれにも何か色々と繋がりがありそうだぜ。そして二次創作での蓬莱人形の扱いとしては、メイド服っぽい洋服に、ブロンドのロングヘアと頭のリボン姿、同型の上海人形との差別化で、エプロンがなかったり、先ほど紹介した通り赤かったりすることが多いですね。その性格は上海人形とは対照的に拗ねてて、陰気な皮肉屋ですね。全体的にませた子供のような印象があり、よく上海人形とセットで登場します。ただ単にアリスのスペカで登場しているだけなのにここまで二次創作で設定されているってすごすぎるよ。間違いないですね。もう一つアリスの人形で人気なのがゴリアテ人形ですね。こちらもアリスの使い魔的存在として描かれることが多いんですよ。奇想天則では小型の人形が巨大化して、その攻撃を制限時間まで回避しなくてはならない時間耐久方式のスペルカードとなっていますよ。これにはアリスマーガトロイドが一つ前に使うスペルカード試験中レベルティターニアと同様、息吹スイカの巨大化から発想を得て開発して試験中である巨大化の魔法が使われているとされています。作中ではこれを散るのが、日本各地に伝承がある巨人の妖怪大タラボッチだと勘違いしたんだよな。ゴリアテ人形というのが人形の名前なのか、人形を巨大化させる魔法の名前であるのかなどの設定はありません。元ネタとしては、旧約聖書に登場する約29メートルもの身長を持つペリシテ人の兵士が考えられています。ちなみにムスカ大佐の乗っていた船の名前もゴリアテです。今その情報いりますか？人形の外見そのものとしては、両手に剣を持っている以外、様相は青いドレスの上に白いケープとエプロン、ブロンドのロングヘア、リボンなど、アリスマーガトロイドが操る小型人形と大きな違いは特にないですね。実はアリスにはもう一つ明確な人形を持っていたのです。それがまさかの藁人形です。アリスを人形でさえも丁寧に作っていて、あやが言うに職人技術の結晶のようなものだそうです。なぜアリスが藁人形を作ったのかというと、本人曰く、藁人形は一定のルールで完成させれば、呪術対象の魂に作用されることができるっていうじゃない？これって人形の原点だと思うのよ。人形がなぜ人の形をしているかというと、そこには呪術的な概念である類似が存在するからなの。藁人形が釘で打たれれば、類似の元も痛みを感じる。この事実をもっとよく調べれば、私の目標である自立して動く人形の完成に一歩近づけると思うの。そう言って満面の笑みでアリスは藁人形に釘を刺していました。想像したら笑える。一体誰を対象に釘を打ってるんだ？この時に誰を対象に藁人形を打ち付けていたのかは不明ですが、打ち付けていた場所は神社の裏の木とのこと。白霊神社とは書いてないので、どこの神社かはわかりませんね。彼女曰く特に恨んでいるわけではないのよ。ほんと、と言ってるので、あくまで人形の研究のためにやっているようです。こうやって見るとアリスの人形への思いがさらに伝わってくるな。それでは今回の授業はここまでです。視聴者さんの好きなアリスの人形があれば教えてくれよな。それではここまでご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。